これはどこのメーカーなんだかはちょっとわからないんですが、まあなかなかこれもこれでね良いなというふうに、感じる車ですね。でこれは、まあ、カナダにある鹿の絵が描いてあるね、緑の巨人と呼ばれているトラクターメーカーだと思うんですよね。でこの後ろに、材木とかをこう本来も乗せて、でこう走るトラックです。でこれはちなみにジグですね、ジグのメーカーでして、まあなかなかこういうトラクターの感じも作り込みがね非常によくできているから、まあそこが何つうのよりこう感心させる部分というかね、そういう鋭さというか、まあそういったところがあって、なかなかこれはこれでねいいなと思ったね、車の中の時代という感じで、まあこれがまた何つうのかな、好きな形ではあるし、まあそういったところがいいなと思った、車の次第ですね。というわけでどうもありがとうございました。